実に美しい方です。熊井さんにとってさぞ自慢の奥さんだったことでしょう。だがしかしその実態は二重埋没法、目頬切開、鼻のシリコンインプラント、頬削り、エラ削り、顎削り、包茎ヒアルロン酸注入、脂肪吸引、エトセトラエトセトラ、何から何まで人工物だったんです。本来の姿はこちら。人あえて言いましょう、彼女の正体は孫をことなきブサイクだったのです。いやい、不適切な、不適切な表現だとおっしゃるなら言い換えます。容姿が醜い方だった。意義あり。言い換えます。顔面が残念な方だった。意義あり。フェイスがファニーでアグリー。意義あり。お前は味方だろ。言葉狩りをしてごまかすのはやめましょう。皆さんだって本当はブサイクを差別しているはずだ。侵害ですね。企業の面接において能力が同等であれば見た目のいい方が採用されます。能力が多少劣っても、いいえ相当劣っていても美人であれば採用される可能性は高い。そんな企業は時代遅れであり糾弾されるべきだ。磯貝先生、これは何ですか。うちの事務所のウェブサイトです。写真が出ています。羽生先生が大きく写っている。ついで本田先生、磯貝先生、あなたの写真がどこにも見当たりません。最も実績のあるあなたの写真がなぜないんですか。それはイメージ戦略に冴えないおっさんの写真がマイナスだからです。見た目が重要だとあなたの事務所が言っているんです。お宅は時代遅れで糾弾されるべき事務所ということになりますが。私の写真もそのうち載せます。修正に時間がかかってだけだ。整形は十分離婚自由になりうるのです。